こんにちは。私たちはアルクトゥルス評議会です。皆さんとつながることができて嬉しいです。皆さんがどこにいても、どんな状況であっても、私たちは皆さんに情報を伝えることができ、それを嬉しく思います。この6月のエネルギーは、皆様がより深く、そしてより遠くへ進む手助けとなります。なぜなら、これらのエネルギーは、皆様が自身のスピリチュアルなギフトと能力に、深くアクセスすることを促すものだからです。すでにギフトを持っている方々は、それをより深く、より広範囲に活用することになります。まだ自身のギフトに気づいていない方々は、それを見つけるために必要なものを得ることになるでしょう。そしてここが少し難しいところです。一度スピリチュアルなギフトや能力にアクセスすると、その後の作業が待っています。それから、手に入れたものを使う必要があります。ヒーラーとして、チャネラーとして、サイキックとして、クレアボヤンスとして、ミディアムとして、あなたのギフトや能力が何であれ、人類の残りの部分に自身を利用可能にする必要があります。家族が承認しないかもしれない、あるいはそのようなことが受け入れられていない場所に住んでいるかもしれないという事実にもかかわらず、自分自身を公に出す意思を持つ必要があります。そして、これはあなたが今、行っていることであると他の人々に告げる能力が必要です。それはあなた自身だけでなく、他の人々のためでもあります。あなたが提供するものを求めている人々が、あなたが思う以上に多くいることを理解すると助けになるでしょう。今、地球上にはこれまで以上に多くの覚醒した魂が存在します。昨日よりも確実に多いです。そして、これはあなたがこのメッセージを受け取る時点に関わらず、常に真実です。なぜなら、ますます多くの人々が目覚め続け、彼らが目覚めるとき、彼らは助けを求めます。彼らはサポートを求めます。彼らは新しい方法で癒しを受け取りたいと願います。あなたが他人を助けるために行うことは、最終的には他人に教えることになるでしょう。あなたが自分のギフトに全力で取り組むとき、そのギフトを習得します。そして、他の人々もこれらのギフトを持つことを望むことに気づくでしょう。あなたは、自分自身に対する多くの作業を終え、チャクラ、細胞、精神体、感情体から多くをクリアにしたことで、さらなるものを受け取る準備ができています。あなたは、ただ覚醒した集団の一部である以上の存在となる準備が整っています。他の人々が覚醒し、昇進するのを助ける準備が整っています。確かに、他の人々が癒され、異なる視点で世界を見るのを助ける準備が整っています。そして、2023年6月のエネルギーは、それを助けるためにここに存在しています。それらを受け入れ、あなたが必要とするサポートがあることを認識してください。それは上から、非物質的な存在からだけでなく、物質的な存在からもやってきます。あなたは準備が整っています。あなたが特別な才能を持って生まれなくても、またそれを獲得するために特別なことをしなくても、あなたには独自のスピリチュアルなギフトや能力があります。あなたが今どの年齢であろうと、あなたはこれまで可能だと信じていた以上に多くの人々を助けるために、より深く、より遠くへ進む準備が整っています。私たちはアルクトゥルス評議会です。皆さんとつながることができて、楽しい時間を過ごしました。